かもじゃマスです。刺身のしんちゃんです。刺身のけんちゃんです。刺身のふみやです。刺身の人ばっかっすね。まあ僕も刺身の出身なんでね。いつか刺身のマサトになるかもしれないんですけど。カンボジアの岩を、引き払った日には、いつの日か刺身のマサトになってるかもしれないね。まあ、このメンバーがね、今回集まってくれたということは、どういうことですか？ってことはもう、みんな全員なんでね。全員練習でしょ。まあ、全員練習というか、まあ、その基礎練習のところをね、やっていきたいと思うんですけど、はい、まあ、前回、前々回と、まあ、カゴを使ってボレをやったりだとか、まあ、ラケットのね、ここを持ってボレをやったりだとかっていうことをね、やったんですけど、これをね、じゃあ実際に試合で使える技術に使いたい、つなげたいなと思った時に、どんな練習がありますか？やっぱり動きながらボレーしたいな。まあ、そうだね、まあ、実際ポーチボレーにつなげていかないと多分試合ではつなげ使えない技術になってしまうので、前回前々回ってやったね、このボレーの練習の応用編、まあ、ポーチボレーに生きる応用編の練習何かありますか？ポーチか、はい、あ、じゃあはい、どうぞ、あ、どうぞ、おい、ということでね、はい、まあ、今回はこれを使ったポーチボレーの練習をやっていきたいと思います。説明なし、レッツゴー、説明ないの、レッツゴー。この練習で、ね、実際意識することは、まあ、もちろんこの真ん中に当てるようにこう意識するのは同じなんですけど、まあ、実際のポーチボレーと同じで、ここもクロステップでこう入るっていうことをね、意識してほしいと思います。このようにクロステップで入って、右足がついたタイミングで玉足がボールを上げる。で、こうクロスステップして、また右足がついたタイミングで玉足がボールを上げるっていうのを4球ぐらいね、繰り返してやれると、まあ、この実際のポーチの動きにこう連動してくるかなと思うので、今みたいに佐藤選手のようにこう動きながら玉出しをしてもらって、まあ、最終的にはこう動きながらできるような形でぜひやってみてください。これこの練習で意識することは、面をね、このように両手で持ってやるので、できるだけ最後まで見ましょう。当たるところをヒットポイントを見るために、こう顔をね、近づけて一緒にやることが一つポイントです。あとはこうね、この両肩からこのグリップが出てしまうと、実際のボレーでもダメなボレーになってしまうので、この肩幅からグリップが出ないようにしっかり足を運びましょう。この2点を意識してぜひやってみてください。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。これあんまり練習でね、ポーチボレーの方はね、やったことなかったけど、実際にポーチボレーの動き、マシの動きとね、連動させてやってみると、実践にかなり近いんで、いい練習になるなと思いました。地味に難しいよ。地味に難しい。うん、やっぱグリップが慣れてる分、こうね、リーチでごまかしてきたけど、これだともうごまかせないから。そうそうそう、ちゃんと足を運んでそのボールのところまで行かないとね、できないので。嫌でもね、そう、嫌でもできるようになってしまうシリーズだね。出た出ました出ました前回のボレーと同様ね、足を運ばなきゃできないからね、これは。ということで、ぜひね、やってほしいなと思います。思います。はい、小平君もね、このカットが難しかったら近くで手投げとかもできるんで、なるべく前衛が取りやすいようにやってください。大体どの辺の高さを意識して球出ししてくれてたの？大体胸ですね。あ、もう前衛の胸ら辺ね。はい、
でもあとはあれだよね、こう右足がつくタイミングでっていう、そうですところの、ね、2つを意識して球足をしてくれてたのでね、ぜひ球足をする側の人も参考にしてみてほしいなと思います。やっぱあのこういう練習ってこういうの球出しが鍵握ってるよね。いやもう本当に球出し なくしてこれはもう成り立たない、どの練習もそうだけど、後衛が全員を育てるね。そうだから今回の練習は本当に誰がキーポイントかというとね、この佐藤選手がねキーポイントになってます。キーポイントなんですよ。なのでね、ぜひキーマン、そうだからね、本当に前衛うまくしたいと思う後衛の人はね、本当に球出しをしっかりやってあげるっていうことを忘れずに練習に取り組んでみてほしいなと思います。はいはいはい。この動画が良かったらチャンネル登録と高評価お願いします。お願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。